をふんわり上げてお姫様ポーズします。そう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 、ゆいちゃんのちゃんとしてるあちゃんと一緒だね。お姫様みたい。一回分だけ綺麗に出しますね。はい、上手。じゃあ出したら拭きます。そうそう、うん、おトイレ、おしっこ出たら拭きましょうね。こんにちは、こんにちは、おトイレさん。あ、じゃあもう一度おトイレさん行こうね。これは、これは硬いコロコロうんち。これは元気な時のバナナみたいなうんち。これは、これはね、お腹が痛い時のびちゃびちゃうんちだ。お尻を拭く時は後ろに手をやって、ほら見て、ゆいちゃんみたいにするんだよ。トイレットペーパーを使うようになって、やっぱり子供がこう使う分量よりもたくさん取り出してしまって悩んでたんですけど、この本にお家の方へのアドバイスで、おしっこの時はこれぐらいの量だよ、うんちの時はこれぐらいの量だよって最初から切って置いておいたら子供の分量が分かるって書いてあったので、すごく参考になりました。